あどけない話、高村光太郎。智恵子は東京に空がないという。本当の空が見たいという。私は驚いて空を見る。桜若葉の間にあるのは切っても切れない昔なじみの綺麗な空だ。どんより煙る地平のぼかしは薄桃色の朝の湿りだ。智恵子は遠くを見ながら言う。あたたら山の山の上に毎日出ている青い空が智恵子の本当の空だという。あどけない空の話である。